あの、僕が昔使ってたパナソニックのビデオカメラ、あれと大きさほぼ同じなんですよね。皆さんこんにちは、人生オリゴビルダーヒレイラー。はい、今回の動画はこちら、レゴクリエイターレトロなカメラの続きになります。前回の動画でこちらのレトロなカメラを組み立てました。今回はこちらのビデオカメラに組み替えます。レトロなカメラの動画はこの動画の概要欄に載せておきます。合わせてみてください。はい、それではビデオカメラに組み替えます。完成、ビデオカメラです。はい、完成しました。ちなみに組み立てにかかった時間は25分で完成しました。ちなみにこのビデオカメラは2000年代か2010年代のビデオカメラがモデルになっております。このビデオカメラは最初に作ったカメラと同様に小さいパーツがたくさん使われております。はい、全体をぐるっと見回すとこのようになっております。上から見るとこんな感じで、下はこのようになってます。このビデオカメラ完成してちょっと一回手に持ってみたんですけど、あの、僕が昔使ってたパナソニックのビデオカメラ、あれと大きさほぼ同じなんですよね。なんかちょっと懐かしさを感じました。では近くで見ましょう。まずこちらがレンズです。レンズについては最初に作ったカメラと全く一緒になっていて、カメラでは回せてたレンズがこのビデオカメラでは回すことができません。上はこのようになっていて、この部分がモールドで、この部分がボタン類だと思います。側面はこのようになっていて、反対側はこのようになっていて、ちなみに反対側はこのようにパカッとモニターを開くことができます。ちなみに内部はこのようになっていて、内部は結構肉抜きがあったりと結構さっぱりとしてますね。ちなみにモニターはこのようになっていて、ちなみに説明書ではこの3つだったんですけど、このように余った3つを簡単に組み替えることができます。そして後ろはこのようになっていて、ここがレンズで、この部分が多分ボタンなんじゃないかなって思います。あの、ちなみに僕が前に使ってたビデオカメラはこの部分にバッテリーをはめてたんですけど、このビデオカメラにはバッテリーはめるところないですね。多分おそらくなんですけど、この下から入れるタイプなんじゃないかなって思います。この部分に SD のスロットを入れて、この部分にボタン類がありました。まあ、あの、モニターのこの部分をはめる都合上どうしても空洞になっちゃうんですけど、まあ、個人的に言えばこの部分にボタン類は入れてほしかったなって思います。はい、ミニフィグドレゴマリオと並べるとこんな感じです。ちなみにこのビデオカメラ自体の高さは前回のカメラよりちょっとだけ小さくなっていて、レゴマリオと比較すると、まあ正直レゴマリオ一体分ではないですね。ちなみにミニフィグだと、まあちょっとギリ足りない感じですね。だいたい 1.45 体分はあります。はい、レゴクリエイターレトロなカメラのビデオカメラはこんな感じです。はい、ということでレゴクリエイターレトロなカメラをビデオカメラに組み替えてレビューしてみました。まずこのビデオカメラの大きさが YouTube 始めたての時に買ったビデオカメラとほぼ一緒の大きさで、ちょっと懐かしさを感じました。まあ、細かいこと言うのであれば、ここにバッテリーがなかったり、モニターのこの部分が結構空洞になっていたりと、ちょっと残念なところはあったんですけど、それでもビデオカメラの特徴をしっかりと再現しているところがとてもいいと思いました。次の動画ではこちらのテレビに組み替えます。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんなら、イエーイ。